マントたちがモンスターと一緒に。あ、よかった、息はあるぞ、殺されてない。うわ、これは、あー来てるよ、逃げて逃げて逃げてよ、遅いよ、エロ。あれ、勝てる相手だ。なんか別の方も来たんだけど、うわ麻痺か、強えな。魔法炎症中に当てるとだったな、絶叫仲間へ。これ魔法炎症じゃないよな、ディオスオーダー。いや強それ、こいつ弱点属性はないんだもんな。闇の斬撃、秘技解放。なんかもう中ボスだもんなこいつ。秘技解放、大丈夫大丈夫、まだ回復しない、やっちゃった方がいいはずこれ。でバーストサッシュで一気にバースト取りに行って、ここまで来たらディバの超ダラッシュ爆裂剣、オッケー。なんて強さだよ。あ、武器だ、武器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 、俺でなきゃ見逃しちゃうね。カイザーナックル、ライズビート、この技の後に続く攻撃で敵をひるませやすくなります。あれ、ライズビートってこれリメイクの時もあったやつじゃん。ちょっといい感じになったわ。この炎マテリアと属性マテリアをつなげてつけてます。で属性マテリアは組にしたマテリアの属性を武器防具に付与する。だから今通常攻撃が炎属性になってるわけだ。で逆に防具につけると炎耐性が、炎耐性が半減する。だから相手からの炎のダメージが2分の1になるっていう。属性マテリアクソ強え。ティファ、準備はいいか。もちろん。クロマントを守れ。あ、本当だ、バレットが思ってる。オラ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 。バレット。お、来たか。こいつら襲われるってのに逃げもしねえ。見てらんねえぜ。そいつらから離れろ。あ、ユフィ？その連中はモンスターと融合してより危険な存在に変化するらしい。私の職権で全員処分する。おい待て。ああ、思い切ったね。あ、あれ、見て見て見て。正気だ。まずどこを狙うかだな。見破る先手だ。一定のダメージを与えるとヒート状態にでき部位への攻撃が可能になる。あ、なるほど。あ、神ビジム来た。部位を破壊すると大きくバーストゲージが溜まる。
まあ、とりあえず殴って殴って、まただな一旦ジェノバレーザー全部回避。ガード不可だわこれ。そしたらいつも通りプラズマ放電、避ける避ける。なんだこれ、ジェノバレーザー連打なんだけど、こいつディスオーダーで、あ、ほんとだ、頭部が出てきた、頭部出てきた、頭部が出てきたけどヒート状態だよ。ファーストスラッシュ、いいいクラリスギタロ、マジか、ケアルラファーストだよ。オッケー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 、ヤンガーマックスでジェノババース、キワをひたすら殴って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 、ヒギ解放、ヒギ解放、ショーダラッシュ、爆裂剣。いやもっとやりたかったけどな、ライズビート。どうなる、落ちてきた、なんて気持ち悪い、とんでもねえな。チェインアビリティいけるか、あーユリゾースピンで1点しか MP 消費なし、これはありだ。リポ任せて、で MP 消費なくなったことによって MP0 でケアルラを使う、ティワもそれは同様だ。ファイラカイ MP0 使える、触手拘束、誰も当たんなかったか、正気散布、これ食らったら毒とかになっちゃうから、ゼロサイドスイング、ナイスヒート。そしたらバーススラッシュ、バーススラッシュ、バレットに変えてぶっ放す、おつけで全部溜まったらフェルバーストでバーストゲージ溜める。ティバとクラウドのねバースト状態をキープさせるね、連携技使いたいんだよな。で、あ、これ使える、あ、ビジョン申請か、いや、ビジョン申請、ATB3 だ、待ってました、大丈夫、バーストするから。じゃあ一応メガポーションをディオに使っとこう。なに、でもバーストするからバレット帰ってこい。いや今のうちにクラウドも回復しよう。バレット帰ってきたか、オッケーオッケー、じゃあバーストさせるよ、よし。でも3ゲージあるから、うっ、あーそうか、チェイスメイトまで行きたいんだけど、いや、いけるいける、まずクラウドのブレイバーで、バレットはぶっ放す、キワはトルネードダイブ、当たってないけどこれでいい、溜まったんだこれで。チェイスメイト威力アップ&バースト延長、さらにクラウドのリミットブレイク、いやこれでも全然削れなかったな、グロリアスパージ忙しいな。ケアルラバレット3ゲージにすんの強っ、フェニックス、ここまでが思ったよりも強い剣、グレン、エン、なんだ、うねうねさせてんじゃねえ、囲まれた、
問題ない。切り開くまでだ。増殖？倒せるやつは片付けなきゃ。逃がさないや。うわ、触手だ。あれ、触手あれだよ。めっちゃ柔らかいよ。やべ、死ぬ。メガポーション、キーは。あ、ヒントになってんじゃん。これバーストラッシュでご利用した方が早いと思うんだけど、これ。ひたすらバーストラッシュ。回復する。やべ。スローにされてる。暴走。いや、待て。メガポーションを食らうと。ぶっぱなし。あ、ビジョン申請の方が切れちゃった。これバーストさえしちゃったらね、もうあれよ、バックフリップ、よしで長打ラッシュと爆裂拳で倍率 210% サマーソルト、サマーソルト、騙されるなよ、クラウド。クラウド。ああ、騙されるものか。船長の知徳です。お騒がせしておりました艦内のトラブルは先ほど無事収束いたしました。現在本船は航路を戻し順調に航行中。コスタデルソルへの到着は明朝の予定です。輝く太陽の下での素晴らしい休日を夢見て、今夜はどうぞごゆっくりとお休みください。いや、船員がもう何人か犠牲になっちゃったね。客は大丈夫だったのか。リゾートだ。チャプター6、太陽の楽園。チャラチャラしたところに用はねえ。さっさと通り過ぎるぞ。あいつらが動き出したら。ねえ、ん？ちょっとだけ観光してこ。だってコスタデルソルだよ。コスタデルソル。どこかで涼ませてくれないか。暑くてたまらない。消そっちまえよ。ようこそコスタデルソルへ。私、市長のカポノです。どうぞ。こちらはプレゼントです。これがなくてはコスタのバカンスは始まりませんからな。よくお似合いですぞ。
ここは輝く太陽の楽園。天からの恵み降り注ぐ極上リゾート。花のない日常はパーッと忘れて、どうぞ心ゆくまでお楽しみください。ようこそようこそ。宗教じゃんこれも。兄ちゃん、あっちかな。その前にシャワー浴びたいな。ホテル探そうよ。うん。うん。泳ぐとか言い出さねえよな。言ってるな。それ言ってるよな。あんなことがあったのに。遠足気分ですか。お、召喚獣アレクサンダー来た。アレクサンダー、おお、このマテリアよ、なかなかやるじゃん。バリア攻撃バフ、あー君見る目あるよ。え、ルフィ？クラウドのアイス食べる？あ、それともナンパ？ヒュッヒュー、水着姿がキュートだねって。どんだけこいつあれなんだよ、観光気分なんだよ。ああ、そうだな。なんだよ、意外と見る目あんじゃん。おお、ね、私を仲間にする気ない？あんなりと役に立っちゃうよ。あれ、まだ仲間にならないか。ティファー、アリギー、これジョニー。ティファー、あ、嘘、ジョニー。皆さん、お久しぶりです。お元気そうで。ジョニーもここで何してるの？男ジョニー、一世一代の大勝負。ホテルのオーナーになったんだよ俺。でもちっこいホテルだけどな。ちょうど休める場所を探してたの。行ってもいい？おほほ、願ってもない申し出、大大大歓迎です。実はオープン以来お客ゼロで。大丈夫かよ。やだな、俺たちの仲じゃないですか。遠慮は無用ですって。じゃあ早速向かいましょう。な、おい、ほら早く早く。オープン以来客ゼロはやばいな。意を決してミッドガルを出たものの、職なし、金なし、彼女なしの八方塞がり。ゴミクズよろしく路地裏に転がってたら、カポの市長に声をかけられて、仕事がないならって特別に格安物件を紹介してくれたんです。売り値はなんと相場の半分。その上ドーンと融資までしてくれて、俺も感動しちゃって。なんかくせえなその話。皆さん、へへ、俺の城、シーサイドジョニー。うん、そっか、あ、いいね。だろ、だろ。シーサイドの割にはシーが見えねえぞ。見るんじゃなくて、ほら。来た来た、潮の香り。さあどうぞ。そんなもう別のホテルだ、ホテルでもだ、必ず感じれるけどな、潮の香りは。シーサイドジョニーへ。お部屋はティファが101、エアリスが102、野郎の皆さんはまとめて103号室ってことで。料金は？ティファのためなら大サービス。今日はと、すいません、
俺、カポの市長に呼ばれてて。今日は皆さんの貸し切りなんで、適当にくつろいでおいてください。あ、ビーチへ行くならちゃんと着替えてくださいね。その物騒なのも持ち込み禁止ですから。ティファのリゾートウェア、この目で見たかったぜ。シャワー行く？うん、そうだね。じゃあ後ほど。後ほどっていつだよ。まあこういうところですから、ゆるゆると。ね、ね。負けた負けた。じゃあその辺見てくるぜ。で、着替えねえとダメなんだったか。遊び気分じゃねえぞ、アバランチは。やっぱこれだよね。クソ気に入ってんじゃん。じゃ先に行ってるぞ。お兄さん、そんなボロ屋よりもっといい宿紹介するよ。中見たでしょ。こんなボロ宿100ギルの価値もないってのに借金まで負わされちゃって、今時こんな手に騙されるやつがいるなんてね。かわいそうなジョニー。へい、マテリア一丁。コースター、お兄さんお一人？せっかくビーチに来たのに一人きりなんてもったいないわ。そんなあなたに魅力的なお知らせよ。コスタデルソルでは今、お客様の出会いを後押しするイベントを開催中。愛あふれる素敵な思い出をあなたに。コスタデラモール開催中です。どう？お兄さんも参加してみない？興味ない。俺はあいつに用がある。じゃあな。あらあら、お友達。じゃあお兄さんから言ってくれない？クロマントさんたちって少し変でしょ。ビーチに集まっちゃってみんな怖がってるの。ドレスコードも無視で雰囲気ぶち壊し。どこかに連れ出してちょうだい。お願いね。あ、でもお兄さんもその格好じゃビーチに入れないわよ。ここはコスタデルソル、もっと自分を解放しなくちゃ。ってことで7番のチケットをあげる。はい、そのチケットでパイレーツランページとカードカーニバルのイベントに参加できるわ。同じ番号を持ったパートナーが会場であなたを待ってるはずよ。パートナーと一緒にゲームをクリアすればアモールカードをプレゼント。カードはリゾートウェアと交換できちゃうの。ドレスコードをクリアして素敵な思い出を作っちゃおうね。じゃあコスタのバカンスを楽しんでね。最高の出会いがありますように。コスタ。おいてめえら、アバランチなめんじゃねえ。こっちとら命がけなんじゃ。クロマントはビーチ方面に向かったようです。ビーチに入るにはリゾートウェアに着替えなければなりません。街で開催されているコスタでアモールのイベント会場でゲームをクリアしてリゾートウェアを手に入れましょう。イベント会場のゲームをクリアするともらえるアモールカードを交換時に持っていくとリゾートウェアと交換できます。え、バレットやんの？さっきなんとかモールってチケットもらってよ、ここに行けっつうから来てみたんだが。町がやってるイベントらしい。その友達を作るイベントで、どうやら俺の相手はあんたらしい。ん？お前そんなもんに参加してんのか。景品のアモールカードが欲しい。なるほど、じゃあ俺に任せろ。あ、ちょっと待った、お客さん、その筋の人でしょ。射撃こそ我が人生みたいな。クロートさんはお断りだよ。なんだよそれ。だったらでっかく書いとけよ、最初から言えよ。後付けるんじゃねえのか。うん、俺がやろう。ああ、恥かかせんじゃねえぞ。ん、射撃、撃つ照準、トリガー照準のスピードで、ええー、わかんねえ、難しいな、もう。あ、時間モデリア、ドカンと決めてやれ。報酬に時間モデリアあった。
一発で決めてやるよ。なめんじゃねえぞ、 FPS いっぱいやってきてた。こっちは30秒しかない。あー、なるほどなるほど、はいはいはい、なるほどね。あー、そういう感じか。なんか高いのないね。あ、待って、プリントが200だった。普通に考えてあれだもんな、ポイント高いやつやんなきゃな。プリン200、ここだ。あ、もう終わっちゃった。これどう。あ、まだある、まだある、まだまだ、まだ終わってなかった、終わってなかった。これ面白いじゃん。200、なんでこれ色違うの。これ色違うボム、なんだろう、関係ない。よくやった、いけそう。ナイス、5700。あ、なんこれ。頑張れよ。HP だけ600です。点数だけやつしか狙いではないよ、この犬を。ほい、救いつつ、よしよしよし、はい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 、いいんじゃない。はいはい、300。あ、なんか逃した。なんだこの波ガードは。波ガードやめて。ファイナルラウンド300。はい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 、800。ディブチョコだ。いいよね、こいつ優先でいいよね。はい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 、また来た。やばい、なんかもうタパが狙い、あぶねえ。タパがねえね、タパが。どうだ、いったか、やったか。チャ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 ンチャンチャンチャッチャチャン。ま、上出来上出来、お見事。あれ、あ、シャチと応援の息ぴったり。今日の挑戦者の中でもピカイチのパートナーっぷりだ。俺とお前がピカイチだとよ。どうかな。お前な、素直に喜べよ。今さら俺に気取るの疲れんだろう。じゃ、俺は先にビーチへ行くぜ。着替えたらとっとと来いよ。仲良くなったね。ちょっと待って、時間待てるよ。ほら、あれ欲しいよ。まだやるぜ。まあ、いった。あー、これむずいわ。結構めっちゃ指疲れたんだけど。よっしゃー、時間までにやけっと。時魔法が使えるようになります。ヘイスト、これで ATB ゲージがめっちゃたまり速くなるからクソ強です。コースター、コースター、ボールカードとリゾートウェアの交換はこちらで受けたまります。あ、自分で選べんの。オーシャンチョコもこれがいい。うわー、似合うじゃない、いいよ。あれ買って。ダメだ。お、なんだあいつら、雰囲気台無し。おう、来たか。クロマントが集まってるらしいな。ああ、なんかしたってわけでもねえのに、ね、勝手に怖がったり気味悪がって、犬コロみたいに追い払おうとしやがる。気味悪。ほら、あっち行けよ。こら、何してやがる。保護者じゃん。Thank you.
ごめんね、見張りなんか頼んで。全然。あれ、止まんない。あっちこっちボロボロ。思い出すな、スラム。もう終わったの？エアリス？エアリス、何か？これ何色に見える？透明だ。ずっと白かったの。少なくともミッドガルにいた頃は。運命が変わっちゃったからか。マテリアは凝固したライフストリーム、中身は記憶、知識。フィーラーに取られちゃった。大事なものだったのか。うん、とっても。ビーチへ行くんだろ。ティファを誘って町へ出てみたらどうだ。だね。白マテリアの記憶が取られて、白マテリアの効力を発揮しなくなっちゃってるってこと。今やべえじゃん。外行く？準備どうかな？あ、うん、もうちょっと。お待たせ。街で素敵な服見つけなくちゃね。それからビーチ、うん、出発。こいつら二人もあれか。あ、やっぱそうだ、水着捕まえんだ。動物さんたちの楽園、動物さんたちの楽園、ランワイルドへようこそ。本日の優勝賞品はなんとコスタ特製スペシャルトロピカルミートです。さあ、挑戦者はいるかな。食べたいの？やるしかないね。ようこそ、元気な赤毛さん。思いっきり走り回っちゃおう。ん？ランワイルドは獣たちが熱い戦いを繰り広げるゲームです。ランワイルドには4グループの獣が参加します。ボールを追いかけてワイルドに走り、敵のチームへゴールで叩き込みましょう。なるほど。まあ要するにサッカーってことだね。クリア条件2位以内に入る。あ、待って、これあれじゃん、レッドサーティンの武器もらえるじゃん。絶対やらなきゃ。ループシュートとかもあるよ、いっちょ前に。なるほど、ダッシュで。あ、くそ。うわ、ワンコロってお前シンラで買われてるやつじゃねえかよ。なんかちょっともいんの。あー、自分のゴールとかはないんだ。あ、じゃあ赤、俺が赤だから赤のとこに入れちゃうんだ。おれー、え、ちょっと地味にむずいんだけど。ここ完璧だぜ。あー、なるほど、減らしていくのね。もういっちゃう。おい、俺は青しか狙ってねえ。ワイルドドッグモード発動だって。何それ。え、強すぎたら。ちょっと待って、ねえ、無双するのやめて。ねえ、あ、なんか電気まとってるこのワンコロ。これチョコボはループシュート決めなきゃいけないんじゃない。ダメ、クソ。どういうことやねん。どういうこと。ニューボールが次さら OK。あ、要するに、やべえ！何やってんだ、てめえ！うわ、2個かよ。2個、ちょっと待って。2個絶望すぎるだろ。
どっちか落ちたら終わりじゃん。それやる気ねんだけどね。他の犬ども、おいチョコボ、ゾリ返ってんじゃねえぜ。ループシュート。あ、チョコボ入れられる。オッケーオッケー。じゃチョコボ限定されたから、狙いはここ。ボールを、あ、やべやべやべ、寄せ寄せ寄せ。はい、まだあり、まだあり、まだありよ。はい、クソ、ディフェンスが勝てん。これはマジでループするじゃなきゃ。あ、チョコボストライカー発動だって。入った、マジか。ループモード入んねえな。あ、危ねえ、俺のゴール入れられてねえ。奇跡だ。ループシュート、よし。ただね、今んとこあのブラックが1位なんだよね。ブラックループショット決めるしかない。あ、このままイールド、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 ここだー。よっしゃー、ループショット強え。あと2人気を落とさなきゃいけない。よせよー、よしてくよしてくねえ、むずいんですけど。落ちてこい、俺と同じランクまで。諦めるな。なるほど、3位か。むずいね。残念だったな、チョコボー。よし、今1位だ。よせ、オッケー、あとは俺守りきってるだけでいいんだ。大丈夫、俺は守りきってるだけでいい。弾いてるだけで勝てるんだ。来い、こっから俺がキーパーだ。ジャンプもあるからね。いらん、こんなもの。おっちょ、あ、ワイルドドッグモード発動。あ、ブルーか。なんかこれみんな何これ進化のあれなの。なんかみんな特殊能力持ってるんだけど、ビリビリ光ってたりさ。あ、チョコもやる気なくした。あ、やばい、チョコも勝負捨てたわ。いらねえ。どうやら終わったようだな。新武器は俺のもんだ。チョコもやめてんじゃん、放棄しやがった勝負。あいつシェイチー、グッボーイ、よかったね。飼い主さんにはアモールカードのプレゼント。また来てね。どう、美味しい？私史上最高だ。ごちそうさま。うわー、間に合ってる。ジョニー、ティファ、あれ、え、シンナ、これはまずい。っていうか、新武器だよ、新武器。シルバーカラー、アイシクルロア。攻撃を受けるたびに標陣を飛ばして反撃します。標陣が命中するとリベンジゲージが溜まる。うわ、これ一番強いまであるな、これ。しかも氷属性いいね。氷属性ではないのかな。なんでもとウィリーは全て貸し出し中です。あ、ウィリーでランデブーのお客さんですか。すみません、今日の受付はもう締め切っちゃったんですよ。そんな、ティファ、どうしよう。ティファ、もしかしてミッドガルの、スラムの、え、あ、そうだけど。ああ、ティファ、君こそ俺の女神、愛しのマイハニー。あ、それってジョニー。別に普通じゃないの。ジョニー君から聞いてたのと随分違う。もっとミッドガルのキラキラの素敵な女を想像してたんだけど、なんだと言われちゃうのかな。ねえ、ちょっと失礼じゃない。いいのいいの。あ、こういうことよくあるから。何それ、自慢。おいジュニー、サボってないで、とっととウィリーを回収してこい。怒鳴らないで、もうみんなして私を見下すんだから。
見下しちゃいないだろう。私やめます。え、ああまたこの流れか。あんたらジェニーの友達だろ。どうだろう、代わりにウィリーの回収を頼めないかな。わかりました、やります。人がいいにも程がある。ジョニーにはいろいろ責任感じちゃうの。だからジェニーに良くすれば少しは罪滅ぼしになるかなって。ああまあ自己満足やつね。さっさと終わらせるね。ヒステリック女すぎだろ。そこをなんとか一人でも参加させてもらえないだろうか。課長、そうだというなら君、君がパートナーになってくれないか。そうおっしゃいましても。あ、次のお客様どうぞ。あ、君たちお偉方のお出迎えの仕事まで時間が空いてしまってね。観光という名の視察に励んでいたところで。そうなんだ。あ、よかったら一緒に回ります。え、いいのかい。いいと思います。ありがとう。じゃあ私は先に行ってハッピーテンダーを探しておくよ。課長レギュラーなの。このカメラで街に隠れている4匹のハッピーテンダーを撮影してくださいね。じゃあハッピーテンダー。なるほど。あ、これこれこれだろ。なクオリティ低っこれ。あれあっちかな。あ、違う、これだわ。これさっきのパチモンだったよ確実に。 70% にズームを合わせよう。あ、なるほど、かなり近くじゃなきゃダメなんだ。こんなもんか。取れた。おお、かわいらしい。ドキッとしますね。これは課長きっしょいな。うわー、めちゃめちゃ難しいとこにあったのこれ。ハッピーテンダー近い、近いよ。よっしゃ終わった。ハッピーマイハニー、なんだろうかこの寂しい思いは。私は仕事にかまけて大切なものを見失っていたのか。でもこの胸に燃える辛辣魂は簡単に捨てられはしない。私はどうすれば。完璧な仕事できる女。ジョニー君はティファのああいうところに惹かれたのね。いや、ティファじゃなくてあのエアリスです。真心を込めた丁寧な仕事っぷり。ジョニー君そりゃ好きになるよね。私誤解してたな。あ、ジェニー、ウィリーの回収終わったよ。あ、いい人すぎる、恥ずかしい。私ジョニー君のことは諦める。あなたが素敵すぎて花一個ないもの。迷惑かけちゃったお詫びにこれ。武器こい、武器武器あるから使ってね。じゃあ待って、アモールカード1枚はあなたが使って。ん、素敵な服に着替えてジョニーとアモールしちゃう。誤解してるみたいだけど私とジョニーはただの友達だよ。本当？ジョニー君もその人違うの。彼そういうところあるよね。うんうん、それでね、ジョニーって何かと危なっかしいでしょ。だから彼のことを見ていてくれる人がいれば安心だなって思って。お、私にジョニー君を押し付ける気でしょ。違うよ。まあごめん、気にしないで。うん、あ、もう押してみるね。ティファと話してジョニー君のことが前より分かった気がするし、それに私の気持ちは変わらないもの。じゃあね。名前も似てるしな、ジェニー・ジョニー。お前らならアモールできる。いや、ティファ、今日のコンサートなんだが、実は少々お
困ったことになっていてね。担当のピアニストが置き手紙を残して消えちまったんだよ。恋人と駆け落ちだってさ。え？駆け落ち？人を愛する気持ちは誰にも止められない。だが、このままではコンサートを中止だ。代理のピアニストを紹介してくれって呼び出されたものの、私らのつてもさすがにここじゃ限界があるしね。あんた、この手、この指、見えねえだろ。グローブついてんだから。格闘家の強靭、それでいって繊細な指。あんた、ピアノ経験者だね。はい。でも子供の頃に習っただけで、その後は全然。贅沢言ってる暇はないよ。さあ、つべこべ言わずに手を貸しな。ほら、ほらほら。ああほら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 。すげえ、マム、こんなことできんの？いけちゃう？ティワのテーマだって練習しよう。え？は？なんかいけそうかも。あ、いけるいけるいける。なるほど、そういうことか。あ、ホントラディワの。あ、すごい。ダイダ、俺に任しとけ。じゃ、本気でやるわ。同時に来るのやめて。左と右同時に来るのやめて。この神 BGM を弾いてるのは俺なんだ今。この曲は俺が作ったんだ。俺がスクエニに入って作ったんだこの曲は。鍵盤の上で踊る指先、軽やかながらも情感たっぷりなリズム、気の打ち所がない完璧な演奏でした。皆様、ピアニストに今一度盛大な拍手を。報酬はなしか。あなたのおかげで助かりました。こちら、コンサートの参加者にお渡ししているアモールカードと記念品です。それから演奏の報酬についてですが。
出し料に紹介料、そうだね、あとは例の駆け落ちしたピアニストだが、愛するパートナーと共に誰にも邪魔されぬ街へと旅立ったそうだ。君の演奏はこのホテルだけではなく恋人たちも救ったようだ。次は私のステージにも遊びに来てくれ、可憐な愛のキューピッドたち。ん？チャレンジの受付はこちらです。なんだ、吹き飛んできたぞ。君たちのおかげで忘れかけていたアモールを取り戻せた気がする。そう、ハッピーテンダーの写真なんだが、私の家族にも送ってやっていいだろうか。妻と娘にも随分苦労をかけていたね。もちろん家族を元気にするためにもまず私が元気でいないとね。はい、私だが。ああ、すみません、すぐ向かいます。お疲れ様。さあ、これでじゃあ水着になるか。よー、でかくない？おー、ちょっとすいません、抜きました。あー、エアリスっぽくて可愛い。こっちも可愛い。いやー、これ、いやー、いや、こっちかなー。こっちっすねー。あー、あかんわ、これ。あー、あかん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 。エアリス、可愛い。すごい花が似合ってるよ。ティファ、エアリス、なんでこんなところに？ジョニーこそ、それ、どうしたの？シンナの重役の荷物だよ。これからホテルまで運ぶところだ。シンナってジョニー、あんなにシンナのこと嫌ってたじゃない。でかっ。市長の命令さ。この人は俺の恩人だから。俺はもうお棒を張りずり回るネズミじゃない。発狂しちゃったよ、ジョニーが。リゾートウェア似合ってますね。ビーチに入りますか。じゃあ行こう、かっこよくね。レッドサーディンはそのままなんだ。服買いたかったけどな。おお、レッド、どうかな。ティファはイルカのようにしなやかで、エアリスはクラゲのように柔軟だな。褒めてくれてるんだよね。でかすぎない？人間の美醜は私には分かりかねる。焼きすぎると痛い。あとでな。もっとなんかないの？おい、道開けろ。王女。なんだ、君たちも来ていたのかね。ああ、今日の目的はエアリスじゃない。もちろん協力してくれるというのなら歓迎するがね。お断りします。それよりこれから私の見せ物が始まる。
君も参加するかね。ん？ねえ。もう待てないよ。楽しみ。どうだ。私の上司にならんかね。生活は信頼カンパニーが生涯保証しよう。どうしよう。今考えている実験には女の助手が必要でね。そう、新たなる英雄の創造だ。さすが博士。英雄には万人がひれ伏す美しさが必要なのだ。英雄は資質や功績だけではなく、君も呼ばれてきたのだろう。何の話だ。自覚がないのか。見たまえ、君の兄弟たちも集まってきたぞ。並べろ。はい。何が始まんだよ。おい、何する気だ。さあ、実験ショーの開幕だ。いや、また融合か。これぞリユニオンの力。おお、この状態の決戦が欲しかったのだよ。誤爆か。さむー、バレット、みんなを助けよう。なるほど、奴ら好き放題だな。許さない。エアリスとバレッティ、いやもちろんエアリスだ。エアリス以外ありえない。俺の嫁は俺が守る。てめえら手出して命あったまま変えれると思うなよ。プラズマ放電でブレインモードカウンターだ。来いカウンター。はい、なんだこれ、後ろが手元だ。すげえプラズマ放電。はい、おい、はい、はい、この野郎。はい、はい、はい、これカウンターできるかな。プラズマ放電絶叫か。あー、カウンターできない。ぶっぱなすアンガーマックスで、俺の大好きな閃光魔法陣。うわ、この袋も俺一生戦いたいな。できないのかな。かわいいエアリスこれ。さあ、そしたらバーストしたんで、あ、やべえ、マテリア何もつけてねえわ。オーマイが黒のホース、黒のホースやったら近づくでも意味ねえのか。まあええわ。いや、俺らもかい。新しい剣隊か。悪くない。君、英雄の創造に興味はないかね。なんだこれ。
この化け物。つーかあれなんだけど、マジでエアリスマテリアついてないのがちょっとでかすぎるな。トニックブラスト、攻撃力上げまくりからの、なに、プラズマ放電で一旦バーストスラッシュで上げて、ぶっ放す。でバレットはエクストラマガジンで自分強化しといて、エアリスだ、ドリルアタック。 HP 自体はこいつ多分ボスだけど高くないね。先行の魔法陣、海音波、うさドリルアタック。 OKOKOK。 あ、であれだわ、長押ししてなんとかサモンしよう、魔法攻撃力上がるやつ。はい、これで召喚された。沈黙、いやでもどっちにしろ魔法使えねえからいいや。イノセントホース、当たってる、嫌な技だね。イノセントホース、とりあえず今はアビリティを貯める。実験台捕獲ミサイル、おお、バレット。これはバレットのやつを壊せたりはしないんだ。え、マジカルブルーム、畳みかける、バタル、ミヤブル、調子に乗る、一定ダメージでヒート状態にできる。連携アクションや連携アビリティでヒートさせやすい。時間経過でミサイルとドローンを使用しターゲットを捕獲する。フルスロットスピン発動後にオーバーヒートし、しばらく行動不能になる。なるほど。おい返せバレット。フラッシュフレーム、あ、バーストしてなかった。オッケー、チャンスをくれてやろう。クソ、バレットがこの時いればな。あれ、エアリスも持ってかれちったよ、マジかよ。ディスオーダーでバーストモードにする。切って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 からの最後にブレイバー、完璧なダメージ調整。ただ2人が奪われた。あー、なるほど、ヘイスト、このためのヘイストだよ。クソ、ジャストガードできなかったか。やるな、俺一人で十分だ、ね、HP 減ってない、イベント待ち。毒消しもやっとこうか、毒消し長え、毒なんだこれ、どうしたらいいんだこれ、うわー強え。その引き上げるとしみ、そうはいかないよ、ユイ、お呼びじゃなかった、いや、助かった。このまま戦ってもキリがない、私に考えがあるから、時間稼ぎよろしくね。任せな。いや、逃げ出したのか。パルスマシンガン、オッケー、ニアズはジャストカード。何を恐れることはない。私は人類の進化に気をつけ。ブレイバー、いや全然痛くない、ドリルアタック。クソ、これジャストカードできたらな、かなりでかいんだけど、さすがにむずいわ。毒は回避して遠距離からソニックブラストでこっちのステータス上げる。俺のせいで、え、ん、こっちこっち、お、俺助けたいんでしょ、お、ちょっと絶対、あは、うん、潮時だな。だいぶジャストからできた。左シリンダー、いや壊せないか、
ダメージ与えられない。与えられてる、与えられてるわ。ブラズマンオーデン、はい、オッケー。毒消しから入るか、普通に。一応ね、リミットまでたまんねえかな、これ多分たまると思うんだけど。やばい、これガフだ。まあ大したことねえや。オーバーリードした。バスターモードにして、はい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 、リードだ、リミットだ。たまんないけど、たまんないならブレイバーからのブレイバーからのクライムハザード。完璧。チャンスをくれてやろう。ジョニー、ダメ、危ない。なんだ。かかったな。やる。これ以上はやめよう。一体ユーフィーはいつ仲間になるんだ。うわー、なんかすごいしんみりしてきちゃったよ。お店の人が見つからないから勝手に作っちゃった。え？コスタデルソル、お店でもたまに作ってたんだ。いつか行けたらいいねって。セブンスヘブンでシェイカーを振ってたのがすごく昔のことみたい。いろいろあったからな。そうだな、いろいろあったよな。クラウドは忘れたいって思う？辛いことや悲しいこと。忘れられない。辛かったことほど。うん、私も同じ。ねえ、クラウドの分も作ろっか。いや、いい。ティファのカクテルはセブンスヘブンを再建してからだ。バレットとの約束なんだ。いつの間にそんな約束したの？内緒だ。内緒にする意味わかりませんけど。確かに。どういうこと？別にそれはへえやろ。北条のせいでめちゃくちゃだな。いや、我々のせいか。奴のことになると平静でいられなくなる。気にするな。気にするな。目の前であんなことをされれば誰だって同じだ。ああ、次は噛み切ってやる。ミッドガル、この海の向こうだよね。本当のお母さん、イファルナっていうの。お母さん、セトラだからって北条に捕まってひどいことされて、だから私、あの人が憎い。時々復讐とか
考えちゃうんだ。あんまりひどいこと考えて自分が怖くなるくらい。心配いらない。ただの想像だ。気の済むまでやればいい。心配いらない。そうかな。よっしゃ。先のことはその時が来たら決めればいい。その時の気持ちで。結論がどうだろうと手伝う。頼もしい。戻ろっか。いいイベントだ。その時の気持ちで決める。うん、そうだね。その時はよろしく。ああ、うん、未来の私に頼んだ。きっとすっごくいい女だよ。お見逃しなく。課長。また出遅れてしまった。私の死んだ生命もここまでか。私は決めたよ。もう会社なんてやめてやる。死んだのバッカ野郎。課長、お前には革命の才がある。アバランチに入ってみないか。なんだかんだユフィに助けられちまったな。俺はあいつらに何もしてやれなかった。悪いのは北条だ。何もかも悪いのは北条だ。あいつをこのままにしておくわけにはいかねえ。必ず後悔させてやる。バカンスの終わりだね。ま、じっと騒ぎはあったけどな。ホテルに戻ろっか。海から遠いシーサイドジョニーな。平気です。おかげで助かった。その実は俺の大活躍を見てた女の子たちが教えてくれたんです。ホテルやカポの市長のこと。俺騙されてたのに何も見えてなくて。お金借りてるんだよね。返す当てはあるの？それが町を救ったヒーローをこれ以上カモにするなら、あんたの悪事世界中に広めてやるって女の子たちが市長に詰め寄って、気づいたら全部チャラ。おお、うん、そりゃいい。コスタの英雄ジョニー、必ずやシーサイドジョニーを七つ星のホテルにしてみせます。うん、応援してる。今日のところは星なしジョニーだけどな。精一杯おもてなししますか。いて、うん、ありがとう。おいおい、大丈夫か。こっちっす。先が思いやられるぜ。ジョニー、自分の居場所が見つかってよかったね。フォローしてたからね、ずっとね。
世話になった。そんな、俺の方こそ。兄貴たちはこれからどうするんですか？クロマントを追いかける。あいつらなら今朝来れる山の方に行っちまいましたよ。怪我してるやつもいたんで止めようとしたんですけど。来れる山。俺たちも行こう。お気をつけて行ってらっしゃいませ、お客様。どうぞ、良い旅を。あいつら無限にいいんじゃん。皆さん、私を忘れちゃいませんか？ついにか。ある時は凄腕マテリアハンター、ある時は華麗なる暗殺者、ある時はお助け美少女忍者。果たしてその正体は。みんな大好きユーフィーちゃんだよ。行くぞ。ちょっと待て、そこのツンツン頭、あたしと勝負しろ。あたしが勝ったらあたしの下になれ。その代わり万が一あんたが勝ったらこのあたしが仲間になる。どうだ。いいだろう。仲間になってあげないこともないんだけど。作戦失敗、ひとまず退散。てなんなんだよ。全然仲間にならへん。やっぱりちょっと待った。どういうこと。もう慣れってね。本当に私を仲間に誘わなくていいの？なんでだ？いいもん。そういうことなら本当に言っちゃうからね。本当の本当だよ。ご自由。冗談だって。冗談ですやん。何してよ。冗談ですやん。ついてきたいなら勝手にしろ。本当？おお。やったー。よろしくね、ユフィ。チャプター7、後悔の帰郷。やっとユフィ仲間になった。少しでもおかしな真似したらジュノンの大砲に詰め込んでウータイめがけてぶっ放してやる。怖っ。でも了解。ユフィ、キサラギ、めいっぱい頑張ります。おお、ユフィ使おう。ここだ。この地域のチョコもかわいいじゃん。ちょっとおばさんっぽいけど。さあ、ついに新マップってわけだ。